早速ですけども、食事の仕方を指導いたしますので、こちらの方に寄っていただけたらいいと思います。今は地球がありますけども、おそらくもう少ししたら完食しますよね。また水やっとバンク代表は大体8にかかるようにこうぐるっと、回してから振って、でこれは肥料分は別にありませんので、むしろ粘りが良くなるので時間に端に使ってもいいです。ビニール系は入っておりませんので、この1年ぐらいで腐れてしまいます。この肥料だからこれは全部巻いておりますけども、取らなくてもいいです。むしろ取らない方が端が崩れないから安定感がいいわけです。でほとんど桜というのはこういう土手に植えたら斜めになった長さなんでしょう。それが一番発酵が悪くて腐れが入った長さ、長もでさえだから支柱はものすごく大事なものです。そして動かないように接触して、ただこれ3年ぐらいしたらですね、もう絶対通れませんからですね、それまではやっぱりこう支柱も持てたい方がいい、いいわけですよ。また小さいのそのスコップは。子供専用のスコップ。この木を植えていたよ。自分たちが植えたんだからね。おおいいぞ。足をね。うん。もっともっと。はい。塩もどんどんやってください。はい。どうしてさんと一緒に。小学校は何ちゅう小学校なの？花笠小学校。はい、チーズ。はいよ。じゃあ全員で食べろ、全員。いい桜ができました。いい桜ができたので、嬉しかったです。楽しかったです。楽しかったです。ではニュースの方、これで終わりますので気をつけてお帰りください。ありがとうございました。加藤さん、桜の花が咲くかな、楽しみですね。これ桜植えですか？いや、2回目です。あ、そうですか、はい、あ、前回の流門に行ったんですか？はい、あ、はい、面白かったですか？前回のちょっと口をしていただきます。あ、はい、面白かったですか？あ、面白かったですよ。もう誰のためというより孫のためかな。はい、孫のためですね、はい。